トミカは？トミカは？え？はい。残る人がいるな。やばいやばいやばい。消したらいいか。1にお父さんでやった。やばいって。やばいって。やばい。こんばんは。こんばんは。こっちで見よう。来た。こんばんは。ちょっとこれ音が。あ、こんばんは。牛くんさん。やばいって。美味しくないじゃん。ありがとうございます。ちょっとさ、コメント読み上げていってよ。あ、めっちゃ見える。ほろほろほろ。ありがとうございます。元気ですかって。ほら、代表おめでとうって。こっそり参加させてくださいね。コメントがいっぱい欲しいですね。うん、コメントがないとね。 あれば、こうたくんが一発芸したり、しないよ、一曲歌ったりしますね。大変ありがとうございます。なんか暗いかな。コンディションどう？今休んでるんで全く動いてないですね。休暇中ですね。あー、宣伝したから増えたのかな。スピークアウトで YouTube チャンネルあれしといたから。本当？ありがとう。こんにちは。晩ご飯みんな食べましたね。だかおらおら。いや、落ち着けばいいし。ラジオ、あ、一曲どうぞ。あ、もう。いて。え、ね、18番ラジオありがとうございます。18番お聞かせくださいって。やーい。アイくんかわいいだ。アイくんかわいい。アイくんかわいいって。ハイテンションボーイ。もうね、夜まで。アイくん見てほら。アイくん。アイくんほら。あれ？アイくんがいるよ。見て。結構ブーンしたらいいじゃん。ブーンって。アイ君今何キロ？ユニフォーム掲げた時に答えてくれるの嬉しいです。アイ君今何キロですか？ 11.6 だったよさっき。え、ねえねえねえ、11キロです。え、11キロじゃない、多分13キロね。カラオケの18番聞かせてくださいってさ、さっきからコメント何回かあってさ、そしたらさ、みのりさんお箱ですって。お箱って読むんだって、18番で。あ、そうなの。うん、日本代表として頑張ってって。アウェー名古屋見れてよかったです。みのりさんにも DM 対応していただいて本当に嬉しかったです。ありがとうございます。ちょこちょこたまに。なんかさ、暗いね。暗い。暗くない？ボソボソだ。アイくん、ほら映ったら。あんまりまだ見てくださってる方が多くはない。代表頑張れ。ありがとうございます。最終戦でみのりさんとアイコンお見かけしました。ありがとうございます。ありがとうございます。いつまで休み？わかんないよね。年明けまでとりあえず休みだ。だね。暗くないですよ。よかった。イニエスタとのマッチアップ面白かった。イニエスタさん、楽しかったです。やってても楽しかったね。うん、メッセージが削除されました。なべこ、なんでインスタやらないんですか？あんまりやりたくないです。世界トップの選手とのマッチアップどうでしたか？うますぎました。インスタ今ホテルですか？これお父さんが喜ぶな。お母さんと
実家です。ホテルみたいな実家です実家です。鍋子のプレースタイル一番好き。イニエスタ一番うまかった。ちょっとえ鍋子のプレースタイル一番好き。 ありがとうございます。今どこにいるんですか。どこにいるんですか。え、実家です。正直選ばれると思ってました。すごい綺麗な部屋だって。喜ぶね。熊本に帰省しました。正直選ばれると思ってましたか。え、全然ね、全く。やっぱりこのオフの期間にどこか行きますか。沖縄。沖縄ぐらい。沖縄のもうホテルから出ない。え、幼稚園の先生来た。幼稚園の先生元プロの方の YouTube チャンネルで神戸戦の MVP 鍋子って言ってました。ありがとうございます。イニエスタより鍋子と僕は思っています。俺の子供時代の写真見せてって。今さ、この携帯私の携帯だからさ、あるかな iPad で。いいよ見せなくて二人がお似合いですだそうです。来たよ来たよって、なんか怪獣みたいな。ちょっと見せないな。鼻垂れ小僧さんですね。そう、口にプラスで叶う、何でも言葉にしていったら夢は叶いますね。アイくん、仲良し家族でいいですね。リップクリーム塗るって。塗るの？乾燥してるから。ドラえもんの洋服かわいいって。これ島村にあってね、熊本の島村で買いました。アイくんが最近ハマっていることは何ですか。トミカだね、ずっとトミカアイくんのトレーナーかわいい。はい、アイくんへのゴールパフォーマンス考えてないですね。ひどっ。え、あ、来年ユニ買います。ありがとうございます。アイくん、みんなに一言。アイくん、みんなに一言言ってみ。コナモトってことはワニマさん知ってますか。熊本出身なの。うん、なんかお父さんの天草の出身の方もいるみたい。あらあら、代表おめでとうございます。ありがとうございます。みのりさん、ロワッソ J2 昇格おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しかったね。もう一週間ドキドキしたよね。今年一番自分的に良かったなというプレーを教えてほしいです。わかんないね。わかんない。やっぱでも神戸戦じゃないね。それで、それでって。スピークアウト聞きました。 YouTuber 笑いました。鍋子選手のミドルシュートも私も見たいです。来季期待しています。練習して打てるように頑張りますアイくんやんちゃ、代表おめでとうございます。ありがとうございます。来年も家に買えます。来年も買ってくださって、来年も代表おめでとうって。ありがとうございます。オフ期間ってどのぐらい自主練しますか。分かんないですね。もう自分で追い込みたい分だけ追い込む感じかな。驚いた顔がアイくんと鍋子すごく似てます鍋子もみなりちゃんもお疲れ様、ありがとうございます。ワニマの歌本当にいい歌なので、試合前とか聴けるときあったら聴いてみてください。絶対気持ち高まります。なんかハイテンポな気持ちが高まる曲が確かに多いかもね。鍋子代表頑張ってね。ありがとうございます。コウタ君は考える前にわかんないが出るよねって黄色のスパイク目立つのですぐ見つけやすいです。無視？あ、じゃあ目立つ色好きですね。みなりさんへ、好きなところで見ていいと言われたら日産スタジアムのどこで観戦したいですか。でもやっぱりゴール裏かな。
ゴール裏ともうちょっと近くで見たいです。2階席で今見てるんで、もうちょっと近くでピッチの迫力を味わいたいです。今回の代表で面識のある選手とかいらっしゃいますか？はい。どなたですか？何人か。例えば？例えば、大善くん。大善くんだね、はい、他は？なんか一緒にしてた子とか、結構いる。みんないるよね、大体みんな顔見知りでしょ。同じ年代はね。アイくん珍しかですねって、可愛いですね。福西さんが鍋子のプレー踏めてくれました。嬉しい嬉しいな。広島戦のアシストとか神戸戦で囲まれた中から抜け出したところとか最高でした。聞いてた？木田さんが隣にいると安心して前に行けますか。はい、めちゃくちゃ安心してできますね、プレー。なんかあれ、ピッチの中でもピッチ外でも安心感すごそう。すごい。なんか飛んできたよ。神戸戦のイニエスタと武藤をかわしたターンが今年一番熱かったです。武藤選手とイニエスタ選手。アイくんの来季の目標はマリノスケとのツーショット来シーズンはゴールを見せてください。お願いします。みのりも。みのりさん、アイくんは代表戦見に行けるんですか？チケット取ってもらいたいなって思ってます。コウタくん行きたいです。できんのかな、わかりません。なんでそうなるの招待したいよとか言わないの？あ、招待したいよけどわかんないな。これからだからね。そうだね。疲れもしっかり抜いて、そして来シーズンの体をしっかり作って怪我のないように頑張ってください。イニエスタ選手のダブルタッチやばかったですか？やばいですよ、あのイニエスタのダブルタッチ。コスダさん、コスダさん、ゴール裏来てください。アイくんが大きくなったらゴール裏に跳ねてください。代表って意外とスッと仲良くなるものなんですか？どうなんですかね、行ったことないんで代表はえ、でもコパアメリカ行ったじゃん。アンダーだったか、なんかメンバーが。ほとんどアンダーだったから。そっか、初だよね。なんかそのあ、シャバ茶漬け自分でも食べようと思いました。なんて言った今。サバ茶漬け、サバ缶を、サバ缶を米の上に乗っけてお茶漬けの素入れてお湯入れるだけです。お湯は何リットルぐらい？適当。適当なの？多め。普通の書いてある量より大体多め。最近はスパイクのポイントの数減らしますか？スパイクのポイント切ってもらいましたね。スパイクのポイントって何ですか？あの足の裏。痛い痛いマリサポのものです。渡辺選手、日本代表選出おめでとうございます。ありがとうございます。シャバって来てるよ。やっぱシャバってほら、シャバって何？シャバチャジュケって聞こえた米の上って言って、お米のご飯の上。あ、ご飯の上です。息子さんかわいい。あ、尾形さんカスタムですよ、スパイクは。みのりさんはマリノスのスタグル食べたことありますか？食べたことあったら何が一番好きですか？いろいろ持ってくるね。あれだよ、あのほらドーナツ。あ、あれ食べてないっけ？何食べたかな。焼きそばじゃない？焼きそば食べた。焼きそば美味しかった。ラスイチで買いました。アイくんが自由すぎる。木田さんの最後のスピーチ聞いてどう思いましたか？僕じゃできないっすそうだね。鍋子の言葉のチョイス面白い。完璧すぎて。いって、今まで対戦したの消えました。やばいやばい事故です、事故です。あー、無事。今まで対戦した中で一番すごいと思った選手は誰ですか？イニエスタ。イニエスタ選手。イニエスタ選手アイくんなんかまた来た。あ、脱走する。最終戦、写真撮っていただきありがとうございました。可愛い女の子2人組ですね。ありがとうございました。マラサダドーナツ、それです。ドーナツどうしたって来てるよ。アイくんフィジカル強い。めちゃくちゃ首引っ張られたから、ね、代表前に怪我ってやんちゃ、アイくんやんちゃ坊主。アイくんフィジカル強い。渡辺パパが一番の推しです。マリノスの中で一番仲いいのは誰ですか？
誰ですか。誰ですか。わかりません。みたいな。おお。誰ですか。うわ、待って。スパイク結構みんな見てるんだな。あの丸ポイントじゃなきゃダメなんで、あの足首捻挫しやすいから、あんまり芝に引っかかんないように丸ポイント入ってます。長い間履いているマーキュリアルの愛を語ってください。愛。マーキュリアルか何が分かんないな。え、俺の履いてるスパイク名前。うん、代表でも鍋子って言われてますか。いや、言われません。コータ。コータ。鍋子ってマリノス来てからじゃない。そうだね。この間の YouTube でアイクが椅子の上から落ちた後大丈夫でしたか。そこで終わったので気になります。そこでびっくりしちゃってカメラ止めちゃったんですけど、ケロって横から笑いながら出てきたからちょっとびっくりしてる。うん、そこ。ああいうの泣かないか。泣かない。ボールを受ける時も守備の時もいつもポジショニングが絶妙だなと思っています。どういうことを意識してますか。あんまり感覚かな。感覚が多いかな。アイくん将来格闘技選手。息子さん泣いてるって。泣いてないです。どういう状況。アイくんのやんちゃってどっちの子供の頃に似てるんですか。絶対コウダくんでしょ。エジカルの子供とアイくん同じ誕生日だから将来一緒にプレイしてほしい。ほんとね、してほしいよね。うん、今年の家族の思い出は何ですか。うーん、思い出か。思い出ある。なんか慌ただしすぎなかった。1年何した？いろいろした。何した？思い出って言われたら何した？子育て。だね。すごいね、あの結婚した時はもう激アツラブラブだったんですけど、子育てしてるとこうなりますね。今も聞いてないからね。ん？じゃなくて、ね、また来てよ。コウタさんは勉強得意でしたか？勉強得意でしたか。得意でした。得意じゃないでしょ。ノエビアでポイントを減らした AG だと滑りやすかったりしませんか。アイくん、あそこはもう何でも滑るんであんまり変わんないですね。やっちゃすぎるって。芝ごとめくれるからあんまりスパイク関係ないから。ボサボサ。川崎戦、神戸戦でマスカットさんからグッド鍋って何回も言われてましたね。そうなの。アイくんイコールチアゴぐらいのフィジカル。水沼コータさん、渡辺コータ、山田コータさん、マリノスはコータが多いです。マリノスの練習で一番総合的にうまいと感じる選手は誰ですか。みんなうまいよ。へえ。みんなうまくてびっくりする。やっぱ違う練習。うん、何がうまいの。その中でもその分かんないんだよね多分。すごいね、あのほらお部屋がこっからさ、分かる、この iPad のさこれで反射してさ、ここに寄せてるのが全部丸写りしてたんだけど、これすごい恥ずかしいな。どうしよう。大丈夫。絵本で隠します。川崎戦見てマジでうまいなって思いました。来シーズン本当に期待してますって。え、ね、本当にうまいなって思いましたって。来シーズンに期待してます。 ありがとうございます。ブレイクしてください。息子さん将来はマリノスの選手になるのかな、なんて欲しいですね。みのりさん今年はどれぐらい現地で見ましたか。夏まで、春に1回、夏に1回、残り3回、5回ぐらい。なかなかねコロナで見れなかったです。あの対策でね。アイくんやんちゃ盛り。 ACL で戦いたい相手はどこですか。分かんない、あんまりどこが出るか。ん、あ、まだ分かんない、ね、すごい。みんなにほぼ読んでるコメント。コ
神戸と川崎の交代時は満足してピッチを出ましたか？出てません。そうなの？あ、こっち映ってる。え？今年の夏に移籍オファーを断ったという記事を見ましたが、マリノスに残留を決めた一番の理由ってありますか？一番の理由？マリノスでやりたかったから。そうだね、うん、って言ってたね。お二人それぞれにお聞きしたいです。結婚の決め手は何でしたか？なんだろう。でも会った時になんか結婚するんだろうなって思いませんでした？なんで？フィーリングでしょ。フィーリングって何？フィーリングは雰囲気。雰囲気が好きなの？じゃあフィーリングよ。もうちょっと言葉にしてほしいと思いました。はい、フロンターレで一番嫌な選手は誰ですか？フロンターレ、うん、なんか上手いなって思う選手じゃない、戦う相手として。みんなすごいよ、ね、みんな前からわかんねえな。レアンドロ・ダミアンは強えから嫌だ。いてフィジカル、うん、フィジカル。大島亮太さんが好きって言ってたよね、こととか。うん、栗浜の練習場できたらサインもらいに行きます。メガネかけてる。ダメダメ、目悪くなる。悪くなる。目悪くなる。あ、ちょうだい、ちょうだい、ちょうだい。はい、ありがとう、ありがとう。10番とかつけたい思いありますか？つけたいけど。なぜだったらつけたいのか。ビリッつった今。それ結構大事にしてない？うん。マスカット監督はどんな監督ですか？どんな監督？あ、どんな方ですか？どんな方？なんかね、すごいさ、すごくない？でもこれどうしようもないから、いい、今日でこんな感じで。どんな鳥かごでパス回し上手い選手誰ですか？ドリテライ選手は。わかんない。アイク鼻くそおじってる。あ、おじ、口か。口だよね。アイくん、ほんと鍋甲に似てますよね。みのりさんは鍋甲のどんなとこが、どんなとこ、何が好きですか？え、なんかカッコつけないところですね。ちょっと変わってる、だいぶ変わってるところが、なんか癖があるところが好きです。え、話が広がんないから詰めんね。ドラえもんがメインになった。岩田選手はマリノスの練習でアマジュンさんが特に印象に残るうまさだって言っていました。わかんないは口癖ですか？そうですね、一言目にコウタ君はわかんないって言って、でも考えることをあんまり、サッカー以外で脳みそを使わないタイプですね。わかんないしか言わないって来てるよ、ほら。え？フィジカルが強い、テクニシャン、スピードが速いって相手だとどういった選手が対峙して嫌ですか？スピード、スピードが速いと困る？あー、無理。なんでついていくのが、あ、スピードが速いって生まれ持ったものもありそう、瞬発力とか。来年はどんなシーズンにしたいですか？目標とか。来年決めます。そうですね、来年決めましょう。来シーズンの個人的な目標、個人的な目標、来年決めます。日本代表に選ばれた時の心境はどうでしたか？びっくり。びっくりしたよね。えっ、ヴェルディに入ったきっかけは何ですか？代表頑張ってって。きっかけは？ヴェルディに入った。きっかけ？ヴェルディのその時、小4で入ったんだけど、その、あ？小 4？ 小3の時に決めて、その時の小6が、
全国大会優勝してたから行った。あと近かったしね、いいが食べる。え？みのりさん漢字読めてないって。漢検持ってるけど漢字が読めないんです。今まで対峙してきて一番うまいなと思う選手は誰ですか？イニエスタ、うん、イニエスタは別格だった、マジで。海外で参考にしている選手はいらっしゃいますか？いないです。でも海外サッカー結構見てるよね、うん、チームを見てる感じ。全体的に見てるな。そうね。ホステコグルー監督との別れの際に何か声をかけられましたか？頑張れって言われた。へえ。代表で何番をつけたいですか？何番でもいい。近いのは大きな要素だよね。2021年ユニ買いました。代表でも頑張ってください。それで入れちゃうのすごいな。海外サッカーとか見ますか？見るね、めっちゃ、うん、見ます。ズバリボスとマスカットさん監督の違いは？違い、うん、マスカットの今の監督の方がちょっとコミュニケーション多いかな。へえ。そんぐらい。お話が多いみたいな。まあアドバイスというか分かんないけど。最終戦で主審の家元さんと何か言葉を交わしました？いや、交わしない。あ、イエローもらったから気をつけてって。あ、鍋子さん、みのりさん話した言葉の1割ぐらいしか話してないのにほぼわからないな、のわからないなのは面白すぎます早く触んないで、ね、これすごいいいコメント。今年はベンチ外など苦しい時期もありましたが、トリフェスを欠席しエリートリーグに出場するなど努力を積み重ねている姿に感動しました。これで遊んだら、あら、おお。その努力が神戸戦や川崎戦での圧巻のプレーや日本代表選出につながったのかと思います。来年も頑張ってください。ユニフォーム買えます。ありがとうございます。代表頑張れ。最終節の時ゴール裏でアウェーの鍋子ユニを掲げてこういうのた時いいしょ、こういうのユニを上げた時手を振ってくれて嬉しかったです。これも。好きな海外クラブありますか？シティ。シティ。マンチェスターシティかな。どこの国？イングランド。イングランドに。イングランド。来年26番買います。フロンターレ戦一番うまいと思った選手は誰ですか？相手、うん、脇坂選手うまかった。へえ。脇坂選手はボランチ？ミッドフィルダー？まあまあ、そうそう。ちょっとん？喉詰まっちゃった。年下だけどバルセロナのペトリとかどう思います？あんま見ない見ない、うん、なんで？あんま見てない。え、選手の方？うん。見てる人をピックアップして見てる感じか。渡辺浩太のゲーフラ気づいてもらえなかった。サイズ倍にしたら気づけない。ユニ？ゲーフラ。どうなの？スタジアムのピッチからってさ、どんな感じで見えてるの？みのりさん、お美しいって来てるよ。お美しいって来てるよ。え、本当ですか？そうです。言われ慣れない。ねえねえ、喋りすぎて喉が痒くなるという現象に陥ってるんだけど。なんで？ん？玉ねぎ切ったからかな、さっき。今年失点が減った大きな理由は何ですかって。軽
ね、愉快な BGM ですねって来てるこれくんのマリノスの一番魅力的なところは何ですか。魅力いっぱいありそう。サポーター多い、うん、しかもさあったかくない、うん、優しい方が多くてさ、なんかちょっとさひどいなって思うことがあってもさカバーしてくれる力が多いなってすごい思いました。辛いことがあってもね。アイくん水筒忘れちゃった。大靴 C だって。大靴 C って水筒ないの。持ってこうか。いや持ってくる。俺一人で配信するの。ちょっと待って、一瞬喉かゆいからさ。それで頑張って。アイくん、ね、誰も映んないじゃん。じゃあコウタくんがアイくんの水筒を1階に取りに行ってるのでその間配信します。コウタくんが代わりにもっと喋ろうって来てるのに。来年のユニフォーム買わせていただきますって声がたくさん。ありがとうございます。代わりにありがとうございます。一人になってアイくんが、コウタくん、アイくんが階段落ちちゃう。おいでおいで。マリノス以外の試合とかダゾーンで見るときありますか。コウタくんは結構ダゾーンで、そうですね、いろんな試合のハイライトとか見てます。みのりさんの得意料理は何ですか。渡辺コウタ選手は作ってくれる料理で何が好きですか。得意料理は、得意料理は何だろう。カレーじゃない。カレーです。ね、一人になってさコメントが格段と減ってすごい焦ったね。止まっちゃったからね。ロアス J2 優勝、 J2 復帰おめでとうございますって。おめでとうございます。ありがとうございます。最終戦みのりさんとアイクに会いたかったです。コウタくんの普段はどんな人ですか。こんな感じの人ですね。結構眠い時は喋んないけど、それ以外の時は面白い人です。ただその本当に眠い時、疲れた時はもうピタリと表情と表情が固まったり静かになります。今夜カレーでしたって。え、一緒だ。カレー大好きだよね。カレーでした。みのりさんはマリノスの移籍の際に何か相談されましたか。移籍の際、コウタくんとしか喋ってないよね、移籍の話。うん、コウタくんから聞いて、みのりさん他の選手の奥様との交流はありますか。あの大善くんの奥さんにご飯に一回連れてってもらってとかあります。けどコロナがあったり、みんな赤ちゃんいたり、ご出産があったりでね。あとすごいあのスタジアムで本当に奥さんたちすごい綺麗でいっぱいお話ししてくれるから、なんか幸せな空間です。中林さんの奥さんがすごく優しくて綺麗です。映画ルローニケンシンはどのぐらいの時間帯に出てましたか。めっちゃ最初でも分かんないかもしれない。めちゃくちゃ最初の、本当に最初です。あの電車のシーン、真剣佑さんとのシーンだね。コウタさんが好きな手料理は。そろそろ眠いかな。カレー。カレー。ドリブルしてるとき考えてることある。あんまり。もうちょっとさ、なんか明るいね、これ一発ゲーができますか。できないです。できないですね。 UDN スポーツと契約しているのは将来の海外移籍を考えてですか。なんでそこの UDN さんにしたんですか。なんで。素晴らしいから。信頼できると思った。信頼できる。この前初めてお会いさせていただいたんですけど、すごい信頼できそうな方でしたねえ。いずれは海外でプレーしたいですか。したいですね。これはあれですね、渡辺夫婦はどちらが主導権を握っていますか。完全にこっち。こっち完全にそっち。あれが取りたいらしい。どれ、これ、
足が速い選手、大然くんじゃない、大然くんじゃないですか。期待リーグ、期待リーグとかはないな。コウタさん YouTube 向いてないなって、あ、絵文字ついてね。困った時のカレー質問の内容に困った時のカレー、本当に感覚でプレイしてるんですねって。最近考えないとって思ってます。これほら、もう違う方が、アンジュとケビンの違い、違い、違い、分かんないな。スタッフさんとかいろんな方と一緒に話し合ってしてる。チアゴと大然どっちの方が早い？いやどっちだろう。どっちも早くてわかんない1位アイくん眠いかな、眠い、ね、そろそろ眠いですね。あと10分ぐらいにしますか。トップ下とボランチやりたいのはどっち。最近ボランチが楽しくなってきてる。トップ下前田選手が行き上がった。大然がマジで疲れない。へえ。年明けの走りでめちゃくちゃ速い。年明けも？あのキャンプ？短距離も長距離もめちゃくちゃ速い。へえ。大然くんすごいよね、本当にピッチで試合ですごい。コウタくんって結構反射でプレーしてますか？考えるより先に体が動いてる気がします。そっちタイプっすね、俺。うん。よくピルロみたいになりたい。今高校の体育の授業でサッカーをしていてボランチをやることが多いのですが、コウタ選手の凄さを実感してます。ボランチで意識していることは何ですかって。見ること、まあ全体を見ておくこと、先に先に。じゃあボールが来た時に直った直った、バイバイ切ってゲルがなくなります。フリーズ、フリーズしてた。筋トレはどのぐらいの頻度でしてますか。週2、週2、週2か。コウタくんがマリノスで一番仲いいのは角田くんかな。そうですね、角田くん好きだよな。コウタくん、なんでフリーキックは蹴りたいですか。蹴りたい、蹴りたい、蹴りたいの。みんな蹴りたいでしょそうなんだ。答えていただきありがとうございます。成績が上がります。こっちでコメント読むか、うん、こっちでコメント読むか、うん、で、これをアイクに貸してあげればいいね。すごいたくさんコメント減ってきてるよ、どんどん人が。そう、さっき140人ぐらいいたもん。ほんとだ、ちょっとテンションが低いかな。87テンションが低いかな。コメントってどうやったら出るのかな。こう出てんじゃん。なんかさ、ずっと出とく設定みたいなのないかな。ないんだよ。渡辺選手ゲームとかやりますか。あんまりやんないっすね。オフやる感じ、冬の。え、今日卒論、卒業論文頑張ってましたって角田くん。なんで知ってんの卒論とか大変そうじゃない。大学さ、お互い行ってないからさ。あ、さっきじゃん。好きな漫画は。漫画、漫画読まないんだ読まないんだって誰読まないな。なんかフリーズしてるからみんな一回出て入ったりしてくださってるみたい。そう。渡辺選手にとって木田選手はどんな存在ですか。お手本。なんか完璧、
すごいね、ここもう本当に練習以外でもすごく木田くんはすごいって言ってますね。コメントが1個ずつしか出ないから難しいね、うん、角田選手のインスタに上がってましたって論文だよって。あ、論文ね。木田さん何気にコウタくんの2つ上なんだけどね。え、そうなの？いや、もっと4つ5つ上です4つかな。そうなんだ、4つ上。おお、お手本って。もう木田くんすごいよね。木田くん何も分かんないけど、喋ったこともないけど、もうコウタくんから聞く木田さんはすごいです、ね、来季はレオのパンチ力あるミドルをコウタくんバージョンで見たい。頑張ります。好きなアニメはありますか？ないんだよね。じゃあアニメ教えてください。そういえばこのオフに見ますね。じゃあ宮市選手の印象を教えてください。印象早い、シザースが早いあと優しいって言ってたよね。優しい。木田さんはミスターマリノス。その通り。またダイビングヘッドみたいな、清水戦みたいな。最終戦の木田さんのスピーチすごかったですよね。あ、来た、漫画。お、読めない4字熟語みたいなね。今シーズンもお疲れ様です。来シーズンももちろん応援させていただきます。ありがとうございます。川崎戦の木田選手の連携がいいように見えました。キングダムおすすめです。キングダム映画行ってだよね、一緒に。映画は見たことある。休みの日どっちに行くか。あ、アオアシ見てみたいですね。呪術回戦。休みの日どこに出かけるかをどっちが権限持ってるって。え、アオアシ春からアニメか。何で？ネットフリックスですか。休みの日は行きたい場所を見つけて、コウダ君にここ行きたいんだけどって言ったりして行ってますかね。今シーズンもお疲れ様でした。来年も26番ですか、背番号。知りません。そういうのっていつ言われるんだろうね。アオアシってなんかコウタ君、まだ分からん、見てたっけ。ん、で見たいって言ってた。見たいって言ってたやつか。サッカーのだっけ。ヴァイオレットエヴァーガーデン、アオアシ面白いですよ。アオアシ買おうかな。買ったら本屋さん、うん、NHK でやるって。今日の配信で分かったこと。なんだろう、怖いな。何ですか、そんなえ、メッセージが削除されました。なんだろう、あの、なんだろうな、配信ってもうちょっとハイテンションでやった方がいいのかなって思ったけどね。あ、転生したらスライムだったけん、ね、素だよね、これが。2話ぐらい見た。何それ、あれ、ネットフリックス。青足マジ激アツですよ、だって。ネットフリックス。沖縄、あ、沖縄じゃない。横浜で好きな場所は？って漫画アニメの時一番喋る。コウタくんがね、漫画の時一番喋るって。サイドバックがフューチャリングされたお話。ねえ、ね、このコメント嬉しいんだけど。みのりさん痩せましたか？それがですね。めちゃくちゃ言わせるじゃん。俺それがですね、ちょっと5キロ太っちゃったんですよね。絶対嘘。いや、ほんとほんと、42だったの、42だったのに今が47になっちゃった。そんな体重公開しました身長163なんですよ。なんでそんな苦笑いすんのよ。ね、配信もいつものまんまでいいですよ。なんかさ、いつものまんますぎてさ、コウタ君がさっきからさ酔っちゃってんだよ。おちおちどうしたどうした、おいで。こっち行っちゃった。軽すぎ。何が軽い？体重軽すぎだって。やったね、ダイエット。ダイエットすごい頑張ったんですよ、産後。あ、J2 熊本おめでとうございます。ありがとうございます。なべこマジ可愛いって来てる。俺軽いって嬉しい。結構落ち込んでたから嬉しいです。コウタくんツンデレって、多分ツンデレですね。です表に出せないデレデレしてますね。してないです。キャプテン翼わかりますって。キャプテン翼は 見たかな、うん、最後まで見れないんだよ、あんまり。みのりさん、インスタグラムでアイス美味しそう、おすすめアイスは何ですか？31だったらラブポーション31で、いや、P
きなもの。ストロベリーチーズケーキ。あ、ストロベリーチーズケーキ頼んでって言われて、頼んで2個のやつで、で一口ちょうだいって言うんですよ。一口、そのために残りを全部食べなきゃいけない、うん、ダイエットは食事療法ですか。そうですね、運動する時間はないから食事のみでやってました。選手同士で移籍の話をするんですか。しますね。相談とか。どんなダイエットをしてたんですかって。鍋子の会社は別格。ねえ、なんで、うん、ダイエット、でもどうしても甘いものを食べたくって。ストチおー、ストチ。甘いもの食べたいから絶対そこは外せなくって、だから炭水化物をパスタとか食べないとか、うどん食べないとか。フリーキックは自信ありますか。やってました、ね、また別々の配信。高校の時に、ね、しか蹴ってない。高校時代お菓子は食べますかって。本当にお菓子は毎日食べます。昨日も寝る前ポテチ2袋食べました。今新ポテトがめちゃくちゃ美味しくない。うん、黄金バター味って。鍋子さん、甘いもの控えないと太っちゃいますよって。スピーカーアウト聞いてないですね、自分の。自分の聞くの恥ずかしいよね、なんかこういう。ブラジル人選手の奥さんもみんな綺麗ですよねって。本当に綺麗な方しかいないからね。本当にすごいよね、あの空間。バターうまい、バター美味しいって。バターポテチ、そう、新ポテト5袋買ったらめちゃくちゃ光沢に怒られました。そんないらんってねえねえ、昨日結局2袋食べたもんね。そう、ポテチ2袋、しかも夜の12時に。そうだっけ。そうだよ、こうやってな、あーって。ファミマの海苔塩のポテチ美味しい。ちょっと大きい、大きいくらいがちょうどいいです。ジャガバター、ジャガバター美味しい。ジャガビーも美味しい。ジャガビー美味しい。ジャガビーは止まんないよね、3袋ぐらいいっちゃうよね。たくやくんも甘いものが好き。あ、そうなの。和田さんとかなんか甘いもの食べなさそうだよね、イメージ。わからないほぼ毎日お菓子は食べてる。食べますよね。ディズニー行くんでしょ、楽しみですね。え、どこで言ったの、ディズニー行くって。言ってないよ、俺。え、なんで知ってるの。ディズニー行くんでしょ、なんで知ってんの。ディズニー行くんでしょ、行きましたよ。行きました。え、なんで知ってるの。鍋子がポテチ2袋、私です。夜の12時はあかんって。しかも夜の12時から1時にかけて食べました。滑り台ストーリー。あ、昨日だね。アイくん寝ちゃったんですかって来てる。ほら起きてます。もう 寝かけてるけどね。うんうん、そろそろだね。48分だから52分になったらする、この。うん、あ、53分。大善が言ってました。大善くん、大善くんって言ったの。いや、言ってないよ。ディズニー行くって。スピークアウトでコウタくんが言ってたってよ。あ、そうだ。何、何、どっか行きたいとこありますかって言われて、うん、ディズニー行きたいですって言って、うんうん、行けたらいいねみたいな。で、実はもう予約取りましたみたいな。あ、大善くんと。あ、違う。あ、スピークアウトで。スピークアウトで。なるほどね。あ、そういうことね。そういうことか。あれ、もう行きました。行きました。コウタさん、お酒飲みますか。全く飲まないですね。全然飲んでくれないからですね。ランド。来シーズンの目標は。決めてないです。来シーズンの目標は来年に決めるんでしょう。代表で試合に出れますように森保さん頼みます。このコメントさっきもいただきました、ありがとうございます。めちゃくちゃ神社でガンガン鳴らしてお参りしてくれてやめてくれしっかり食べて運動する時間はないので焼酎を飲んでダイエットしようと思うだけ思ってますが、痩せません。まあ、焼酎とかお酒は1日1本とかにした方がいいかも。アイくんの名前の由来はコウタくん。俺が決めました。横浜のコスモワールド行ったことありますか。遊園地かな。何時頃寝るのいつもって。10時に寝たいけど。そうはいかない。そうはいかないですね。10時半か11時。みのりちゃんは焼酎派って。焼酎派じゃない。焼酎飲めないよ。みのりさんのコウタくんへの愛が伝わる。愛しかない。嘘つけねえ、ほら、ち
ゃんとパパしてますかって。めちゃくちゃ世の中で一番輝かしいパパですね。ここだけだろ。え、何が？痩せようと思っても体がお酒を欲してしまいます。1日1本一升瓶ん？ボトルってこと？すごっ。お二人の初デートはどこでしたか？ USJ。 のろけんだよ、羨ましいからって。のろけてないです。なんで？ん？でもね、若い頃は仲良かったのよね。あ、みなとみらいの観覧車のとこ行ったことある。みなと行ったことありますよね。え、結構行ったよね。かぶり物かぶりましたかって。ミニオンかぶったっけ？あれ違う、ディズニーの話でしょ。あ、ディズニーはコウタくんがミッキーマウスのすごい大きいね、うん、ので私は普通に帽子、あのディズニーのかぶりました。最初のデートの時はかぶり物もつけてくれないような人で、いいかぶり物なんてあったっけ。そう、あの USJ のデートの時さ、かぶろうよって言ってさ、結構終盤までみのり粘ってかぶりたいって言ったけど、ユニバいいって。ユニバか。ユニバーサルスタジオ行きたいな。若い頃ってお二人とも若いからって。ありがたい。みのりさんが画面に近づくと鍋子選手が近づくので近づきすぎて鍋子選手入りだそう。圧がすごい。ここの出会いは何歳の時ですか？実際直接会ったのは違う、20歳でしょ。10歳です。10歳だっけ。みのりさんがいいパパって言ってた瞬間、コウタ選手の照れ笑いが可愛かったです。可愛い。若い頃ってまだ若すぎですよって。ありがたい、このお言葉は。で、励みになるね。そんな年と思ってないし。そうなの？え、でもさ、足腰とか来ない？来ない。来ないか。結構来るんだよね最近。子供が重いからですかね。あれ、これどうやって画面でかくするの？ニヤニヤしてる。好きな服のブランドって何ですか？ない。ユニクロ。確かにユニクロは好きよ。ユニクロ。23歳はガチで若い。なんかいいね、 YouTube ライブするとこんなに若いって言ってもらえるなんて。コウタくんのトークの適当さが面白い。プレイの時は正確なのに。そう。友達じゃないんだからさ。え、でもなんかそういうところがみんなも好きなんだよね。お互いのいいところが聞きたいです。優しい。優しい。優しいかな。うん、優しい。あと面白い。不意に尾形さんに一言。尾形さんに一言。尾形さんプロですね。ディズニーで好きなアトラクションある？怖いのが乗りたいんだけど乗れなくなっちゃった。怖いんでしょ。ねえねえ、鍋子プーさんみたいって。アイくん可愛いっていっぱい。確かにプーさんかもしれない。アイくんこっち見てみ。アイくん友達かよ。コウタくんのそういうところがサポーターさんに愛される理由だと思います。うちの両親もコウタくんのこういうところが好きって言ってました。面白いって。なんか静かだしさ、ギャップがすごいって。お互いに直してほしいところありますか？これはちょっと言い合ったら喧嘩になっちゃいそうだからやめとくか。ドライヤーをリビングから戻さない。で、逆にリビングでドライヤーすればいいんだ、いいのにって思います。じゃあコウタくんはあのほら空のペットボトルをそのままテーブルに置く。置かないよ。置いてるって。結構朝から収穫してるからね。毎日するルーティーンはって。ルーティーンないっす。お風呂に入る。ああ、誰でも入る。メイク落とす。サバ茶漬けを食べる。アイくん寝そう。喧嘩してる想像がつかない。いや、喧嘩しかしない。喧嘩しかしないことはないけど、するときはしますよ、めちゃくちゃね。だってそれが家族ですから。そうなのかな。そうだよ、気使ってたらね、あれだから。お風呂はルーティンなの？そうです。コウタくんがあげてほしいって言った懇願した動画ってまだですかって。もうそろそろです。
とにかく愛くん含め3人が帰って仕方ない。ごめんなさい、ペットボトルの収穫。そうなんです、サバ茶漬けの作り方もう一回教えてくださいって。簡単よ、教えて教えて。米の上にサバ缶をバッて入れて、茶漬け、お茶漬けの素入れて、お湯で溶かしておりぐちゃぐちゃにして。喧嘩した時はどっちが先に謝りますかって。俺、はい、喧嘩後の仲直りはどうやってしてるんですかって。いや結構喧嘩の直後を、なんだろう、なんか早くってなんて言えばいいかな、仲直りしたいんだけどさ、なんかうまくいかないんだよね。結構早く仲直、なんかその優しくしてほしいですね。怒られた後、怒ったりした後、こっちが怒るでも。アイクは人見知りする方ですかって。するんじゃない、めちゃくちゃ最近するね。可愛いドラえもんってアイクのこと可愛いっていっぱい言ってくださってる。また米って。アイクの好きな食べ物はうどん。現役 J リーガーの食事紹介というとこで、サバ茶漬けの YouTube 撮ろう。サバ茶漬けの作り方って言ってさ、誰でも作れるわ。15秒ぐらいでやればいいじゃん、うん、そもそも喧嘩するんだ、しなさそう。しますよ、強いんで。ちょっとこの後で話し合いしましょう。いつかアイくんにも会いたいもんです。今度のさ、ロハスの12日のさ、行きたかったんだけど。おむつがうまいの俺だよね。うん、みのりさんの得意料理は。そこは否定しないんだ。得意料理はお米を炊くことです。マリノスでパパの話とかするんですかって。パパ同士で結構持って帰ってくるね、話。パパ多いからね。パパばっかだよね。アイクの性格パパ似です。お二人の初デートは USJ です。その当時一人暮らしだったんだけど、熊本に帰省してて、でコウタ君は東京だったから、中間地点で会いました。モーニングルーティン動画、めちゃくちゃモーニングルーティンの二人の寝癖やばそう。よいしょ。マリノスで一番陽キャの人は誰ですかって。元気がいい方。みんな元気。コウタ君は元気ない。元気ないんじゃなくてテンションが低いんでしょ、いつも。チアゴさんの声真似してください。できないよ。え、じゃああれはスティッチの真似めっちゃしてんじゃん。してないよ。あと1分、あと2分だ。何が1時間。うん、告白はどちらからでしたか。ちょっとそれは言えませんよ、それは。マリノスね、天然な選手はこの人じゃないですか。杉本選手かっこいいですかって。かっこいい。かっこいい。お見かけしたことがないんだよな。スティッチイコールチアゴなのかって。そういうことじゃないの。あ、チアゴ選手はなんかしたことあるの。ないないない。締めてくださいじゃあ。急に。じゃあラストタイムに入ります。すごい、本当に今年1年間皆さんありがとうございました。いや本当にありがとうございました。もうね、幸せな1年だったね。いろいろありましたけど、皆さんのおかげでね、 YouTube も始めたのもさ、今年の2月だし。そうだっけ。そうだから、こうやって交流をできることが結構嬉しくない。もうすぐ1年か。そう、可愛すぎてニヤニヤしちゃう。ニヤニヤニヤ。あいくんだ。アイくんもあくびしてる。代表戦行くよ、頑張って。サイスタ行きますって声がいっぱい。行きたいな。サイスタで会えるかもね、アイくんとみのりにね。なんでそんなため口なの。何がねえ、日産スタジアムでも会えたらいいです。おーい、目が見えないよ。お疲れ様でした。いつもありがとうございます。めんめんよ、めんめん。来年もよろしくお願いします。引っ掛けて。おお、またライブしてください。またしますね。1年間
あの年末かクリスマスかやりたいなって私今思ってます。ありがとうございました。ありがとうございました。本当にありがとうございました。今シーズンありがとうございました。また来年もよろしくお願いします。バイバーイ。あくびしたの二人とも。はい、バイバーイ。あくびもそっくりってありがとうございます。やい私を。バイバーイ。バイバーイ。さよなら。どのタイミングで切れますか。3、2、10から。どこで切るのか分かんないようにして。罰じゃない。罰か。ありがとうございます。